くださいましてありがとうございます。次の終点博多南には16時49分に着きます。この電車は電車禁煙です。ご記録ください。携帯電話は周りのお客様のご迷惑とならないよう電気でご使用をお願いいたします。
ご乗車ありがとうございました。この先列車が揺れますのでお足元にご注意ください。なお連結部分の手すりをお持ちのお客様は連結部分のカバーが動きますので手指を挟まれないようご注意ください。まもなく終点の博多南に着きます。降りる際にはお忘れ物ございませんようご注意ください。お出口は右側です。まずいかと同じやらない。